これ全く新しいアトミックのスキーだと思います。操作性に優れたワイドボディっていう感じで、スキーのまあ素材もカルバウッドを使うことによって非常に軽くなってるっていう、トップを振る動きだったりフレックスの割にトーションがしっかりしてるんで、硬いバーに行ってもスキーが暴れないで非常にまあ安定感のあるカービングがしやすいワイドボディっていうんですかね、っていうのが特徴だと思います。トップの形状が今シーズンからボックス型になっているんですけど、まあ、見た目の変化だけではなくてトップからこう食ってくる感じが感じられて、まあ、センターの食いつきもいいのとトップの入りもいいので、まあクルージングターンもそうですし、自分であまりコントロールをしなきゃっていう気負った感じはなくても、いろんなターンサイズを調整できるっていうのはすごくこのスキーの優秀なところかなと思います。一言で言うとめちゃくちゃ走るワイドボディっていう、芯材がカルバウッドに比べて、まあ、少し強いパワーウッドコアっていうレース用の芯材でも使っている素材を使うことによって、まあ、フレックスも当然強くなるんですけど、まあ、すごくスポーティーに滑れる。この、まあ、Q シリーズ新しく登場したスキーは硬い雪、それからカービングスのスプリングシーズンの雪でもすごく操作性がいいなっていう、もうびっくりしました、はっきり言って。これに関しては意外と速かった。速いのは、まあ、捉え、まあ、縦軸に対してのこういう横の回転が非常に速くて、幅が広いんで物理的に時間がかかっちゃうっていうのがネックだったんですけど、その辺のストレスが全くなかったので。これ 83.5 ですよ、センターなので、結構衝撃。やっぱりみんなどこかにかっこよく滑りたいとかスタイリッシュにっていうのを目指してると思うので、まあ、そういうのを応援してくれるスキーであってほしいと思いますし、まあ、今回乗ってみて、まあ、それを間違いなく応援してくれるスキーだと思います。まあ、すでにアメリカ北米とか含めて世界のマーケットっていう意味では、まあ、ワイドボディのスキーはどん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 増えていて、ファットスキーのようにパウダーを滑るだけのセッティングじゃなくて、オンピステでどのぐらいワイドボディで対応できるかっていう、この本当に旧シリーズは細いセンターバーのスキーと同じぐらい軽快に動かせるんで、世界中で使われてるっていう理由が、まあ、少し分かりました。